ここです、桐生さん。春日、ここで間違いないのか。もう間違いないっす。バッチリ覚えてますから。鍵開いてましたよ、桐生さん。おい、誰かいねえのか。時のまんまだ。桐生さん、そっちはどうでした？いや、手がかりらしいものはなかった。春日、何ですか？ここがお前のおふくろさん、茜さんの住まいなのか？ええ、まだ本人には会えてないですけど。茜さんというのはこの写真の人か？年は取ってるけど茜さんだ。桐生さん、何ですかこの写真。なんで桐生さんが茜さんの写真を。さっき話したよな。俺は今大道寺一派からある人物の発見と身柄の確保を命じられていると。それがこの人なんだ。はあ？大道寺一派が茜さんを追ってるってことですか？理由は分からんが、そういうことみてえだな。病？なんであいつが。面倒な奴が来たな。知ってるんですか？ハワイの裏じゃちょっとした有名人だ。へえ、先客か。いい車乗ってるじゃねえか。なっ。いいね。おい、富澤。今度はいいとこ見せてくれよ。はい。けど、お会いにくさま、こっちには桐生さんがいるんだ。桐生さん、俺いつでも行けますよ。分が悪いな。裏口から逃げるぞ。え？桐生さん？春日、乗れ。動くんじゃねえ。あ、お前。お前、富澤だったか。病にやられたとこ大丈夫なのか。
うるせえ、とにかく動くんじゃねえ。ここで挽回しねえと後がねえんだ。銃口がぶれてる。この距離ならまず当たらないだろう。合図を出したら乗り込め。すんません桐生さん、ちょっと勝手します。何を言ってる。おい、来んじゃねえって。マジで撃つぞ。お前ろくな治療を受けてねえだろ。病院行こうぜ。連れてってやるからよ。はあ、そんなんで油断するとでも。お前あの山行ってのと杯交わしたのか。それがどうしたってんだよ。つっかえしてやれ、そんなもん。親が黒って言えば白いもんも黒くなるのがヤクザの世界だけどよ、その分親はこの命預かるにふさわしくなきゃダメだ。お前はあいつに命預けようと思えてんのか。そんなことできりゃ苦労しねえよ。けど今さら歯向かって何になる。ぶっ殺されるだけだ。俺らが力になる。俺らが力になるって言ったんだ。病からお前を守ってみせる。約束するぜ。なんでそんなこと。俺はあんたははめて今殺そうとしてんだぞ。精一杯強がってても実はしょんべんちびるくらいビビり倒して誰でもいいから助けてくれって内心泣き叫んでるような経験俺にもあってさ。今のあんたの気持ちよくわかるんだよ。そんな俺を何の得にもならねえのに助けてくれた人がいて今度は俺が助ける番だ、そう思ったんだよ。おお富澤、お手柄じゃねえか。そいつらが先客ってまたおめえか。よ、なんであんたがここに。そいつはこっちのセリフだな。ばあさんはいたか。答える義務はねえな。じゃあ義務にしてやるよ富澤。三つ数えたら撃て。そっちのお連れさんに聞くことにするからよ。ああ、お前。親父。いや、さすがにな。カウント開始だ。一。決めんのはお前だ。にー富澤。ああ人生は一度きりだ。もしもはない。どっちを選ぼうが地獄でも自分で選んだ地獄ならそう悪いもんじゃねえ。はい、さーん。富澤。くそ、くそ、
やっちまったやっちまった。大丈夫だ、背中を押した責任はきっちり取るぜ。ですよね。ああ、自分の発言には責任を持つ、それが大人ってもんだ。オーケーオーケー、お前ら一人は殺して残りは両手両足へしょっとけ。富澤殺すなよ、後で俺が直接けじめつけるからな。すぐ倒れんじゃねえぞ。後悔するなよ。今だ、乗れ。はい。間違いねえ、本物だ。桐生だ、桐生一馬が生きてやがった。病はもともと東条会直系田畑組にいた男だ。田畑直系にありましたっけ、そんなとこ。お前が荒川組に入ったくらいに解体されてよそに吸収されていたからな。ああ、なら知らないわけだ。これは俺もこっちに来る前に大道寺一派から知らされたことだが、病は親分である田畑修司を殺して海外に飛んだらしい。親殺しですか。お前は本当に顔に出るな。別に俺に気使う必要はねえよ。あ、いや、すみません、逆に気使わせちまって話を戻すぞ。病が田畑を殺害したのはいわゆる地上のもつれってやつが原因らしい。地上？なんかちょっと意外っすね。あくまで警察の見解だ。病は田畑の姉さん田畑由衣という女性に惚れていたらしい。親分の奥さんにですか。ああ、事件当日病は田畑修司と由衣をめぐって口論が発展し殺害。その場にいた田畑由衣に暴行未遂を行った末逃走。田畑由衣が警察にそう証言していて物的証拠も揃っている。それで病は絶縁処分を受けてすぐ組は総出で病の始末にかかったが、奴はあっという間に姿をくらまし、その後消息不明となった。そしていつの間にかハワイに流れ着いて頭角を現し始めた。そうだったんですか。なあ富澤、その病がなんで茜さんの家に来たんだ。今から行く家にばあさんがいたら捕まえろ、いなけりゃ矢探しして手がかりを見つけろって、そういう命令だった。病も茜さんが目当てだったか。でもよ、なんで連中が。知らねえ、俺みたいな下っ端はただこれをやれって言われるだけだ。
参ったぜ。ちょっと状況を整理させてくれ。俺は茜さんに会いにあの家に行った。そしたら茜さんは不在で、メイドを名乗る千歳って子がいた。俺は千歳にもてなされたと思ったら、どうもはめられたらしく、酒に一服盛られて身ぐるみ剥がされた。全裸で放り出されたもんだから札にパクられちまって、その上他の事件の濡れ衣まで着せられそうになってとんずらこいてるところを桐生さんに助けられた。そんで千歳の手がかりが欲しくて茜さんの家に行ったら、なぜか病が現れて奴も茜さんを探してることが分かった。あとそうだ、思い出した。千歳は茜さんは明日帰るって言ってた。でもさっき家に茜さんはいなかった。理由は分からんが、茜さんが追われる身なのは確かだ。家に戻らないのは逃げているからか、もしくは誰かに捕まった。俺たちや病以外にも茜さんを追ってる奴がいるってことですか。そう考えてもおかしくない状況だな。くそ、どうなってんだ。病みてえな連中に追われてるってんじゃ放っておくわけにいかねえじゃねえか。だが茜さんを探すにしても今は手がかりがない。今日はもう切り上げだ。お前らしばらくは俺のホテルに泊まるといい。で、いいんすか。いいも悪いも他に当てはねえだろ。それもそうっすね。お世話になります。富澤もそれでいいか。どうせ家にはもう戻れねえ。病が目光らせてるだろうからな。決まりだな。それじゃ行くか。